口は左側です。お疲れ様でした。すみません、中村と申します。場内がですね、一方通行になっておりまして、選挙内に車を運んでください。スタートの時間は11時まで決まっております。スタートの時、ここでの手続きが不要ですので、片付けた車を出口に気をつけておいてください。はい。
寒い。